チニ。あ、出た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 、矢島捕らえました。本一一気通貫ドライチ。はい、第19期ジャンオ決定戦2日目何二曲一本場をお送りします。よっと、うん、ドラが数ワンですかね。僕の親っぽいですね。はい、ネクタイ斜めにしてるのわざとです。いや、あの何にも気にしてないです。何にも気にしてない、はい、もう集中してるんで試合に。もう本一ですね。もう完全なる。E ピンとリャンワンしかないからね。で、この E ピンをポンして、吉田が本一。アグレッシブですね。で、このローソーチート。うん。うん。もう、ソーズが全部泣けるからってことですよね。これはもう、あの、多分、E ピンポン、ダローソーの時点で、まあ、染めに行ったんだろうなと。うん。うん、ということで、じゃあもうソーズ切ってこいよっていう感じですね。ワンツと、はい、絞られましたね。トータルがね、今吉田と争ってますからね。堀、うんうん、にはトータルで初がポンと、僕が初を切って、まあ本一のニャンシャンで、はい、まあさっき言ったように前に言ったようにプレッシャーなんでありますからね、はい、この仕掛けは赤なしのルールで、しかも親と、うん、となんで、はい、で僕は4万9000点で初は頑張ったんですけど、まあコラッツをするか、うん、まあね、堀にまくられるのもまだちょっと遠いですからね。うん、とはいえ4000オールは引かれたくない。うん。って立場ですね。で、こっから、まあ、ソーズの本一なんで、ドラを切ると。で、これですね。これを、ポンしてみました。うん。うん。うん。どうですか、これは。とりあえず。いいと思う。うん。まあ、例えば、こっからもう一個入って、脂っこい牌切ったりしたら、堀も漫画を打つと、うん、3着目に落ちちゃうんですよね、瞬間。そう。ほぼ並びですけど。困る、この仕掛けは非常に。うん、で、まあ、4000オールもし上がれたとしても、まだ僕の方が上なんですよね。うん、もし4000オールじゃなくて 5% とかだった場合は、まだ、まだまだ、ある程度差があるので、うん、まあ、ここで僕がポドラをポンして、相手に今全部被せるっていうのはやっぱしづらいと思うんですよ。うん、なんで、まあ、まだ上がりももちろん見えるんですけども、まあ、堀の、対するプレッシャー、上茶の親に対するプレッシャーも兼ねて、うん、ドラを積極的にポンしていきます。なるほどね、はい、まあ、上がれれば OK と、うん、ドラ泣けた以上はもうチュンからと、そうそうそう、うん、もうね、自分の上がりで、うん、でこのままチュンとかポンされたらもうちょっとやめたりするんですけども、うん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 、その辺はまあバランスということですね、うんうん、吉田もかなりのところからドラが切りましたからね。確かに、はい、かなりだねこれ、うん、想像余っちゃってるからね、うんうん、3万つもいられて、3万入ってるんだと泣かないなと思いながら、うん、で、これで2アンをポンしてて、ワンズの絵がちょっと良さそうに見えるかな、うん、ローピン引いてもリャンピン、ドッパピン被るんでチーピンと、うん、ワンズの真ん中引いてきたら、まあ、想像切りですね。まあ、ポンしてるとはいえ、2アンくっつけは強いと、うん、強いですよね。まあ、ピンズの染めとね、想像の染めがいるからね。そう、うん、キムカ苦しいですね。これは苦しい。もう降りるだけ。降りるにしても、どう降りるかでやって将来手詰まりそうですよね。うんうんうん。だって、ピンズ、ソーズ、ドラポン、単葉でしょ、うん、単葉かわかんないでしょ、まだ。結構厳しいですよね。まあ、あとは手なりで進めていってって感じですけどね。うん。うん、で、3層が弱くなったんですけども、まあ、できれば外したいですけど、もうね、でも、チーピンとウワン、僕余ってるじゃないですか、うん。結構早そうじゃないですか。早そう。うん、そうするとやっぱ堀もね、うん、テンパイだったらね、いけますけど、うん、2着点とかね、だと結構ね、8000宝珠はね、うん、もう今結構2着だったら、うん、結構取れるかなっていう、下はめっちゃ離れてて、うん、3着はまあ1万8000点差くらいの差ですけど、うん、2着を取ることに関しては結構楽に取れそうではある状況なんで、8000打ったら並びになっちゃうんですよね、そうそうそう、3着目と。で、このチーソーポンでパーサーもあったんで、もうこれはいかないですよね。うん、まあ、テンパイくらいじゃないとちょっと惜しみ合わない、はい、頑張りますね、吉田頑張るね、はい、手詰まっちゃうかもしれないね。そうね。で、これで、あ、スチサイト、まあ、テンパった時に白難を勝負するかと思うんですよね。うん、うん、うん、で、あと一応今トータル的には吉田の方が上でセットじゃないですか、うん、なんで吉田に上になられるのも嫌ですよね、2着3着で、うん、うん、僕はまだ、うん、ね、あのヤジはマイナス100ポイントなんだよね、取ってるけどまだ100なんで、うん、一応この中だったら一番トップ取って嬉しいのは僕ですからね、まだまだ
ヤジトップ僕2着で終われれば、まあまあ御の字ではあるんですよね。うん、うんうん、なんでまあそういう全ての思考を加味して、まあ、パワーはね1枚切れで上切ってるんで大丈夫です、うん、はい積もりました。でそういう思考を全て加味しての、まあ、遠い形からのドラポンということですね。うん、めちゃくちゃうまくいってるやん、ね、ゴミみたいな何あっさり積もってんの本当に。いやもう当然だみたいな感じで整ってたからさ、はい、ラスハイだし2枚やもんね。そうだね。まあでもまあ、あっという間、当たり前のように。ねえ、だドラゴンの形だって、ね、なんか、もうなんか想像できないですよね、うん、この形はね。もう、リャンはもうね、1枚ですよ、ね。1枚ね。リャンは、2445からスワンポンしてるから、うん、2メンツできるところを1メンツしてるんで。で1メンツもなかったところから、ピンズとして、リャンワン重ねて、ジャンピン引いて、チーソポンしてみたいな。なんですかこれ、自慢の曲。自慢の曲。まあでもね、うん、そうそう、あのスワンポンをしたっていうところがね、うん、まず大事だと。その思考ですよね。これがなんか自分が漫画上がるためだけのポンではなくて、うん、この堀が、僕との点差と、あと吉田との点差、うん、あとまあトータルポイントを含めて、うん、まあ、あの対応してもらいやすいと。要はこの親だけ流せばかなり自分のトップは濃厚だから、トップ率を上げるために、うん、まあ、上がれるか上がれないか別としてとりあえず泣いて、うん、プレッシャーをかけておいた方がいいだろうと。上手ですからね、うん、やっぱ一番泣きやすいんで、うん、トータルあの競ってる堀が親で上茶なんで、うん、やっぱりチーされますからね、うんうん、まあ、はい、素晴らしい、うん、うまくいきましたね。素晴らしい仕掛けが、はい、まあ結果もついてきたと。まあ結果バカ好きみたいなもんこんなあっさりこれだって80目80目は早すぎでしょ。あそこからなんかチャンネル数えるのよくわかんないぐらいだったんで、うん、はい、ほぼもう無駄もなしみたいな、はい、うん、来ましたね、はい、はい、どうもありがとうございました。